九州の焼き物屋の中で最東端だと思います。一番東だと思います。朝鮮出兵で秀吉がガサッと連れて帰ったものが唐津港から伊万里港から入って、で有田の方に降りてきて、でそれから熊本長崎、鹿児島に行く方、武雄とか福岡に来る方にこう分かれて、でこっちは鹿児島まで行ってしまって、こっちは小石原御田で止まったかなっていう感じです。人より前に土地があって、その土地に人が多分ここを越してきてるんですけど、やっぱり300年ちょっと前から、ざっくり300年前から器を作っているという文化はものすごくゆっくり流れてる気はします。我々の分かりやすく言うと、作っているそのものというより作る工程が僕らの、文化となり特徴なので、まずはそこからご覧いただこうかと思います。で、僕らは基本的に仕事場と家が一緒になってあるんですけど、おおむね各家が川の流れの横にあってて、でというのもこれ唐臼っていう、今でいう粉砕機になります。でこれで、山から取ってきた土をまずここで水の力で粉砕して粉にするというところが、器を作るにおいて一番最初の工程になります。雨が降って水量が増えるとテンポも上がるんですけど、でもだいたいこれぐらいで流れているっていうのは、それこそここの人にこうずっとビートを刻むように、もしかしたら影響を受けているのかもしれないですけど、これ、日本産の赤松で1本5、600キロしますけど、それが360日ぐらい夜通しこの集落はずっと動いてます。集落内に今60基ぐらいありますけど、正月だけ休ませて、あとは基本的に中の土を入れ替える時のみ止めて、川の流れが未だに止まったことないので、流れている限りはひたすら動き続けるような、僕らのある種シンボリックな御田の特徴ではあると思います。車1台通る方が分かりますね、唐臼が鳴るより。特に夜ここシーンとしているので、鹿の鳴き声ぐらいなので夜すんな。鹿とイノシシはしょっちゅうこの辺にもいますけど、地名に鹿が入ってるだけ。あれもなんで御田とついてるのか誰も分かんないんですけど、鹿は確かにいっぱいいます。そこら辺うち一応ちょっと家庭菜園してますけど、大体新芽は食われてますね。でもすぐそこまで来る。そうなんですよ。パクチーとかは食べないんですけど、食える野菜系のやつは大体やられます。山から取ってきて粉々にした土がまずこっちにたまり、ここでまずこの棒でずっと攪拌して、でその後、基本的に石とか砂をどけたいわけですよ。粘土質だけ取りたいので、ここでこの上の方のこの水だけをこっちに取り分けて、で下の方に溜まった砂は別に捨ててっていう作業をひたすら繰り返し続け、あるかな、あんまりねえか。まだあんまり溜まってないんですけど、このきめ細かい泥の部分だけをひたすら沈殿させて、これが器を作る原材料なんですけど、でひたすら溜めてここに上げて水分を抜いていくと、ようやっとちょっと生クリームぐらいまでにはなります。で、このまま乾かしてもいいんですけど、あまりにも時間かかりすぎるので、その場合、土を乾かすためのみの釜です。
でここの上に土を盛ってこっちから薪を焚いて、それ強制的に乾燥をさせてます。で、季節とか気温とか湿度とかにもよるんですけど、でここである程度の硬さになったものを中に入れて自分たちの手でこねて、それからろくろを引くという、ここまでが、砕くとこから水越ししてここまでがどんぐらいだろう、3週間とかぐらいの、間に一切その電気と機械がない人力だけの作業なので、これ以上速くなることもなく、沈殿するスピードももう300年前から変わらないので、ひたすら同じような工程を繰り返してます。一応こういう建物とか多少は現代風になってますけど、基本的には人の力と水力、火力ももう薪のみですけどで回せるようなサイクルが、ここまでが一応外の作業というか土ができるとこまでです。僕らここ9軒の集団なんですけど、そのうちの5軒が共同ででっかい窯を持ってて、5軒はその窯を焼いてて、でうちとか他3軒、4軒は個人でこうやって窯を持って焼いてます。うちの窯はこれもう40何年とかなりますが、これも 100% 薪のみでやってます。やり続けてます。300年ちょっと。これ前回のまんまですけど、まず本当はこの下から火をつけてちょこちょこ焼いて、これぐらいの薪をで3時間ぐらい経って上の段に上げて、でここから13時間ぐらいまたこの薪をひたすら軽トラ4台分ぐらい燃やしてしまって、だから窯の中って壁の間に穴が開いてて火が上に抜けていくようになるんですけど、ここは16時間ぐらいなんだかんだで焼いたら、それから一番最初のこの部屋に移ります。で、ここは蓋して薪を入れるとこだけ空いてるんですけど、でこの部屋が4時間から5時間ぐらい焼いて、そこが終わったらまた次の部屋みたいにだんだん上がっていきます。で入れる薪も僕らこれ1軒ぐらいありますけど、1軒もんの薪を、ここ蓋をしてて、でここから投げ込むっていうで、だいたい奥と手前に投げてちょうど2軒ぐらいの窯の長さなので、それぐらいでできるようにしてます。うちは今4ヶ月に1回とか、1回の窯で多分何千点入るんかなっていうぐらいなので、っていう僕らはどっちかというと器のクオリティよりここの製造工程というか、こういうものが評価させていただいているというか、残さないといけないという意味で文化財にも指定されているんではないかと思うので、もう明治ぐらいから江戸末期ぐらいからすごい。窯自体はうちはこれは昭和の頃に建てたもんですけど、こことの最初は多分江戸末期ぐらいじゃないというふうに言われてますけど、今窯で乾かしている土がちょうどいいというか、頃合いがいい時にここに入れて、それからこねて作って仕上げてみたいなのをひたすら繰り返してます。で一応最低各家ろくろ2つ以上あるので、親子が並んで座っているところが多いですかね、ここは。で一応家の作りも僕らろくろの回転が反時計回りなんですけど、
電気がなくても外からの光で見えるような家の作りになってたりはするみたいです。で一応今僕モーターで作ってますけど基本的に足で蹴ってますというのが主体となってます。これも、今はうちのこの家の裏というか上の山なんですけど、ドンと山があったらまずその木とか森、草とかを表のをバーッと剥いで、だから大体山ってこう層になってるので、その全部これ使えるわけじゃないんですよ。この層は使えるけどこの層はいまいちみたいなのがあるので、この使える層みたいなのが、黄色いっていうもう基本的に鉄分が多いということなんですけど、その鉄分の多い土でなんとか器ができたので、とりあえず未だに続いていると。決して器に最適解ではないと思いますけど、なんとか焼けるぐらいで、それは有田の土の方が強いですし。そうなんですね。強さっていうのがあるんですね。同じ高さから落とした時にどっちが割れるかというと有田の方が絶対割れないです。で焼く時の耐火温度も有田の方が多分高いですね。僕らのはすごくシビアな土ですけど、それがかえって特徴なのかなと。なんで乾燥のタイミングとか焼く温度とかがすごくそのストライクゾーンがちっちゃいというか、破損もいっぱい出ますし、窯で焼く時にある一定の温度を超えると破損が出るんです。バカンと割れたりとか、その温度がそんなにこうめちゃくちゃ高いわけじゃないのですぐバッと超えちゃうとかで、一応僕らは文化財に指定されているので、表のガラス質だったり色だったりこういうキラキラした部分を出す、釉薬と呼ばれるものが基本的に天然物しか使ってはいけないと。化学構成されたものは使えないので、藁の灰、木の灰、長石という近所から取れる石のみで構成されるので、土の耐えられる温度がここ、釉薬が溶ける温度がここ、この間で終わらないといけないっていうのが、手前すぎると色が出ない、奥に行き過ぎるとバラバラっとなるっていうのが難しいところかなと。でこれに有田の土例えば 30% ぐらい混ぜたらもうボンボン焼いても膨れなくなるんですけど、それは僕らがやらなくてもいいかなっていう仕事なので、一応ここの土でできることを淡々とやっている300年、うちは、僕で一応9代目なので、多いところは13代とか続いてますけどっていう人たちが続けてきた感じです。こんなのも結局大きいほど歪むしねじれるし割れるしっていう。でこれもそうですけど、焼いた時もう一回り大きい、作った時はで乾いて 10% ちっちゃくなって焼いて 10% ちっちゃくなるので、全然最初の形よりも丸々ちっちゃくなっていくのもここの土の特徴っちゃ特徴ですけど、板に水が溜まるとここが水がずっと使ってるようになるともう溶けちゃうので、なんで伏せてるものとかはだいたいもうちょっとでも雨に当たると溶け始めます。これどこやったっけ、前回時間なくて無理やりストーブでガーッと乾かしたら、どこやったっけ、もうこれ今一応形になってますけど、持ったらバキバキバキって割れるぐらいひびだらけなので、これがこれが乾いている状態で、これに色を塗った状態がこれで、このままだとまだこうしたら取れるので、色って言ってもこれは、透明油、要はこの色ですね、白になる色で、なんでこんな感じで1工程でも急いでとか雑にするとすぐリアクションが出てきます。
どっちかっていうと僕らは形を作る人じゃなくて、僕のイメージは液体を触る人なんですよ。今は土という形になりますけど、もともと液体を触りながら形にしていくという感じの方が強いですかね。僕一個一個玉にして作ってましたけど、あれ測らないんですよ。計量もしなくて、作りながら自分がどれぐらいの感覚かっていうのを常にこうソリッドな感じでいるために、うちは測りも置かないですし、一回これって決めたらそれをバッと並べるみたいに、自分の中に測りを持てるように常にそういう感覚を意識して持つということの方がなんか大事な時に輝くんじゃないかなというのは思いつつ、割れるものとか壊れるものを生活に使ってもらいたいなとは思うので、物って形がなくなるっていうことを割りながら理解していくしかないので、そこはちっちゃい時から、もちろん危険もはらみますけど、割れる器で飯は食ってもらいたいなっていうのはありますね。一応300年続いてきたものは一応300年は残したいなと思うので、この先の300年を誰がどう引き継いでいくのかとかも含めて、時をつないでいければいいかなとは思いますけど、物を作るということに関してはほぼ300年前と変わってないんじゃないかなっていう、止まっているようで流れている部分はなんか川の水の流れのように我々の仕事もこう続いていっているのかなとは思いますけど、僕らご飯が入ってなんぼなんで、器だけでは未完成のまんまお出しした方が、僕は物が乗って100になる方がいいかなと思うので、なんでそんなに派手なものではなくても、やっぱりどんな食い物乗ってもうまいなっていう風になれればいいかなと思うんで、やりたいのはやっぱ建築屋と一緒にやりたいですよね。なんかやっぱ外壁とかタイルとかはすごい面白くて、環境変化に強いんですよ。苔も生えないし磨きは落ちるんで、なんであんな仕事ができたら楽しいだろうなと思いつつ。